昨日投開票されました衆議院議員選挙。県内では4つの小選挙区すべての議席を自民党が独占しました。一方、全国的に見ますと自民党は目標として掲げていた過半数の獲得はならず、大きく議席を減らしました。全国的に自民党への逆風が吹いた中、熊本はなぜ自民党が強いんでしょうか。今日は専門家を交えて選挙の結果を分析します。本当にありがとうございました。今朝街頭に立っていたのは自民党公認として初めて当選した西野さん。2期目に向けた意欲を示しました。皆様から一票を託していただいた、議席を預かりした、そのことへの責任感、それが強くある、そういう思いです。こちらは元防衛大臣で6回目の当選を果たした木原さん。政治と金の問題を受け自民党が大敗した選挙結果を重く受け止めていました。全体の議席の状況が気になってですね、今日が一番寝不足だと思います。何がこういう結果をもたらしたのかということについてですね、真摯に捉え、そして、改善をしていかなきゃいけないなと思っています。熊本一区木原実候補当選確実。万歳！万歳！万歳！もう一度多くの国民から信頼を得る、そのような政党に生まれ変わる、そのことを私は先頭に立って頑張っていきたいと。万歳！万歳！ありがとうございました。時には大胆に勝負できる度胸のある、そういう政治家になっていきたいと思います。ふるさと熊本、持続可能な発展、これを目指して日々精進を重ねていきたいと思います。難しいやはり政治になっていくだろうというふうに思っております。皆様方のその期待に応えられるように全力でこれから走ってまいります。しっかりと我々が先頭に立って政治改革を成し遂げ、国民の信頼を取り戻し、そして素晴らしい政策予算を講じてまいりたいと思います。全国的な自民党への逆風の中、手堅い組織戦を展開し、県内4つの小選挙区のすべての議席を独占しました。また県関係では比例代表九州ブロックで公明党の前職吉田信弘さんが当選しました。衆院選全体では自民党が191議席、公明党が24議席で合わせて215議席、過半数の233議席を下回りました。一方、立憲民主党は選挙前の98議席から大幅に増やし148議席でした。今回の衆院選の結果について県内の各政党の反応は。原因はですね、やっぱり不記載の問題を含めた政治と金の問題が非常に争点化されようとしてきたということであり、まずはそこをしっかり反省した上でもう一回頑張っていくということになっていくだろうというふうに思います。大変我々はやっぱりある意味では非常にやっぱり厳しい結果だと受け止めております。現実的に言うと議席を落としたわけですから。で、来年は参議院選挙があります。で、参議院選挙がありますので、このまま、我々が、ある意味ではこう手たらくで落ちていくということだけは避けていかなきゃいけませんし、やっぱりなかなか厳しい結果だろうと思っております。県内すべてですけれども、保守の岩盤が強いところに加えてのやっぱりその相手候補の実績、こういったものが非常にやっぱり、そこを崩していくのはきつかったと。投票率は 52.06% で前回から 4.34 ポイント下回り、
戦後2番目の低さとなりました。今回の衆院選で有権者は何を求めたんでしょうか。政策を見ました。それぞれの今子供がいるので子育てについては中心に考えたりもしました。税金もちょっと気になるところだったので若者世代を、まあ、もうちょっと考えてもらえるような政策を期待しています。防衛とかそんなのはあれだからそういうのを期待してですね。消費税とか物価高とか主食のお米とか油や最近はコーヒーとかチョコレートも上がってきてますし、なんか嗜好品とかも、だからもう何にも買えなくなってくるじゃないですか。もうで給料上がらないっていうなってくると、いやもうちょっと皆さん行ってほしいと思います。うちも息子も今年から18歳になったので投票権があったので連れて行ったんですけど、どうでした初めての選挙は。緊張しましたね。消費税のこととか、やっぱ物価高のこととかですね。